こんにちは、仙台リーメンバーの鈴です。本日も面接企画を取っていきたいと思います。で、今日の面接はベクトルの藤原さんとベクトル内定者の岩本さんと一緒に面接企画を取っていこうと思います。ベクトル内定者のマーチ大学2、3卒岩本優と申します。私の内定したベクトルのジョブ TV という事務局で2月10日から1ヶ月間人気企業のエース企業に応援訪問ができるライブ配信のイベントを行います。ぜひ来てください。よろしくお願いします。はじめまして、ビクトルの藤原優衣と申します。基本的に新卒の面接の相手は最終面接担当させていただいておりますので、今日はあのリアリティのある最終面接を再現したいと思いますので、よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。ちなみにベクトルさんの面接では初めにモチベーショングラフみたいなのを出すって聞いたんですけど、はい、そうですね、はい、どんな感じの面接形式になるんですか？はい、モチベーショングラフというその方の人生、本当に生まれてから今までを、縦軸が満足度、横軸が時系列年齢ですね、っていうのを事前に書いてきてもらうんですね、はいはいはい、それをエントリーシートの時点で書類で送っていただいて、それをもとにまず書類審査があって、でその後面接の時も、これもう面接官によるんですけど、はい、私の場合は必ず最初にそれをもとにプレゼンテーションをしていただいてます。じゃあ今日も岩本さんには事前に書いてきていただいたので、はい、それをもとに面接を行っていければなと思います。はい、じゃあよろしくお願いいたします。お願いします。ではよろしくお願いします。よろしくお願いします。じゃあ岩本さん、早速なんですけれど、事前に書いていただいたこのモチベーショングラフ、これをもとにまずはご自身のこれまでの人生についてプレゼンいただいてもよろしいですか？はい、私はですね、好奇心旺盛な人間なんですね。こちらのモチベーショングラフ見ていただくと分かるかなと思うんですが、中学生の時は吹奏楽部、高校では空手部、大学では2つのサークルと2つのアルバイト、1つのインターンをしていて、他にも市の男女共同参画課のお手伝いだったりとか、幼馴染が芸能会で働いていたので、そのマネージャーをしたりだとか、興味が持ったものにはとことん飛びつく性格があるなというふうに思っています。これまで運動したことなかったけど、大学1年生で初めてチアダンスに挑戦したりだとか、私中学の時実は公立高校だったんですが、どうしても行きたいなって思う高校があって、偏差値を20上げて憧れの高校に行くためにすごく勉強したりだとか。ビリギャルだね。あ、ビリギャルです。リアルビリギャルをこう成し遂げたりだとか、こう物怖じせずに好奇心旺盛に取り組むことができる、そんな人生を送ってきたかなと思っています。ありがとうございます、はい。すごいいろんな経験されていると思うんですけれど、一番この中でも力を入れたことだったり、ご自身が熱中したことってどんなものになりますか？はい、私は高校時代の競技カルタ部にこれまでの人生で一番熱中したなと思っています。ちょっと具体的にお伺いしてもいいですか？はい、私の所属していたカルタ部、強豪校で、強豪校なんですが5年連続で全国大会に出場することを逃していて、まあ、今年は絶対に行きたいという思いがあったので、その時ちょうどこう部長を任せていただいておりまして、チーム一人一人の実力っていうのはすごいあったんですけれども、こう控えめな性格の子が多くって、こうどうしても札を勝ち取れない、勝ちきれないっていう部分があったので、こう後輩でも意見しやすくなるように、下克上アドバイスっていう施策を考えてやったりだとか、こう全員がチームワーク高められるように一致団結ナイスっていう、全員がもうナイスって言うっていうそこでチームワークをこう高めた結果、こう実際に全国大会出場することができたっていう経験があって、結構そうチームの中ではそういうみんなを同じ方向に向かせたりまとめたりすることが得意というか好きなタイプなんですか？そうですね、まとめることっていうよりかは、こう全員を気にかけちゃうタイプなのかなというふうに思っていて、こう私はどちらかというと、こうリーダーの2番目について、こうチームから離れていく人がいないようにするっていう役割が得意なのかなというふうに思ってるんですけれども、こう引っ張っていく面が多かったかなとは思います。はい、わかります。ありがとうございます。なんかいろんなこう経験してる中で、長くやりたくなるものとか、まあ、飛び続けたくなるものってどういうポイントで選んでる、今までの人生選んできたって思いますか？こうそこでこう実際にやってらっしゃる方が素敵だなって思ったりとか、そのもの自体の魅力っていうよりかも、そこで出ている人たちの魅力っていう部分に飛びついていって、うん、そこですごく魅力を感じて長く続けているってことが多いかなと思います。わかりました。今の就職活動をしている中で、会社選びとか自分が仕事をする上で
曲げれない信念、絶対大事にしたいことってどんなことがありますか？会社選びっていう点でいくと、そこで働いている方々が大切にしているものをそれぞれ持っているかっていう部分かなというふうに思っていて、それが結局集約して企業のビジョンっていうものになっていくのかなと思うんですけれども、こう信念は十二十色で千差万別だと思うんですけど、それがしっかり集約して会社としてこう一つのビジョンを体現できているかっていうところ、そこが一番大切だなと思うので、それができている会社にすごく魅力を感じておりました、はい、今多分特に会社選びの軸だと思うんですけど、自分が入社してから社会に出てから絶対これを成し遂げたいみたいな、そういう観点での信念とかやりたいことってありますか？自分が成し遂げたいっていう部分では、それこそPR っていう仕事にすごく興味があったんですね。でその興味があったきっかけが、その東日本大震災で、例えば津波の映像もこう人によって伝わり方が変わってっていう部分があって、その伝え方でその人の価値観をすごく大きく左右するなっていうふうに思っていて、その伝えるっていう仕事にすごく関心が湧いたっていうのと、自分がどう伝えるのかっていう部分をこう深めていきたかったっていうのもあって、それが体現できる仕事がしたいなっていうふうに思っていたので、信念とは少しずれてしまうのかなと思うんですけれども、自分のやりたいところはそこだったっていうのがあるかなと思います。なるほど、分かりました、ありがとうございます。じゃあ改めてなんですけれど、PR 業界を志望する理由と、その中でも当社を志望していただいている理由を教えていただいてよろしいですか？はい、私は第三者の声を媒介して物事が伝わるっていうことに興味があって、 PR っていうのは第三者の声を利用したマーケティングの手法だと思うので、その自分がやりたいことにすごくマッチしていたという点と、そのいいものを世の中に広めるっていうフェーズでは、その商材がいいものであるっていうものを多くの人が共感する必要があると思うんですね。で、そのいいものが世の中に広まるっていうのは、つまり共感して伝播していくっていうことだと思っていて、そういったことをに関心があってやってみたいなっていうふうに思ったのが一つと、その PR の仕事っていうのを通してトレンドを作りたいなっていうのがあって、それをその御社でだったら体現できるなというふうに思っていて、その体現できる理由としては、そのアジアでナンバーワンの企業であること、フィールドが大きいというところで体現の可能性、実現可能性というものが大きいなというふうに思っていて志望しております。ビクトリの人に何人かお会いしていただいたことあると思うんですけど、どんな印象を持ちましたか？一番最初に感じた印象っていうのは、めちゃめちゃ簡単なんですけど、皆さん自分の信念と自信があって、それに基づいてお仕事をされているなというふうな印象があって、そのいろんな人がいらっしゃるっていうのと、その中でも共通して皆さんこう信念を持ってらっしゃって、こう自信を持っていらっしゃるっていう印象があります。じゃあ、本日の面接以上になりますので、お時間いただきましてありがとうございました。ありがとうございます。はい、ということで山本さんお疲れ様でした。ありがとうございます。どうでしたか？でも純粋にまず藤原さんとお話できるということで緊張はありつつ面接の時に私がすごく意識していたことが、その面接官の方の雰囲気だったりとか、こう話から毎回学ぶようにしようっていうのをめっちゃ思っていて、こうフィードバックいただける企業さんとかも多分多いと思うので、こういただいた意見を受け取って修正していくっていうことが大切だと思うので、ちょっと今回もそれができるということで緊張もありつつワクワクしてます。1年ぶりの面接ではあったんですけど、今の面接を聞いて、はい、今だったら合格にするか、はい、不合格にするかをちょっと教えていただければなと思います。はい、山本さんの結果は合格です。ありがとうございます。花丸でした。嬉しいです。ちょっと具体的に良かったところと、はい、あともし改善点があれば教えていただきたいです。分かりました。まず一番良かったのはやっぱりマスクからも分かる笑顔、特にこのコミュニケーションの業界で働くので、
クライアントさんの顔になって、クライアントさんの企業だったり商品だったりサービスを代理として PR していくので、やっぱりちょっとこの商品いいか自信ないですって言ってる人よりも、もうこの商品世界一いいんで絶対取り上げてくださいって言ってる人の方がいいじゃないですか、という意味ですごくやっぱコミュニケーション得意な方であって、PR 向きだなってすごく思わせていただけるぐらい、とても愛嬌が素敵でした。で、あとお話されてる内容も本当にいろんな経験が豊かだったので、いろんな経験をしているからこそ多分うちから出てくるその自信が声とかエピソードに出ていたのもすごく良かったなって思いました。ありがとうございます、はい、改善よりできるといいなって思ったところで言うと、なんかたまに山本さん本当に自分ごと化してお話ししてる時と、俯瞰してなんか捉えようとして抽象的にお話しされようと多分意図的にだと思うんですけど、してる部分が割り方あったと思うんですけど、そのわざとこう抽象的に話してるところが抽象的すぎてちょっと伝わってこなかった部分がいくつかあって、もったいないなって思って、せっかくすごく本当に深く中身自分で考えていろんなことを考えてらっしゃるのに、ちょっとそれを言い方ですけどかっこつけて言おうとしすぎちゃって、なんか伝わらないなみたいなところがあったけど、でも深くそうやって詳しくということって聞くと、その返ってきた答えで、あ、やっぱすごくご理解されてる方だなっていうのが伝わったので大丈夫なんですけど、なんかそこをね、もうちょっと最初から自分の言葉でどんどん言っていけると、より相手も人間同士なので刺さるかなって思いました、はい、ちなみに、なんかどういうところで具体的に抽象的だったのかっていうのをお聞きしてもいいですか。はい、なんかちょっと特に思ったのは2個あって、1つ目が志望動機をお伺いさせていただいた時で、多分震災の話とかの流れでお話しいただいたことがなんか結構すごく一般的な感じがして、あんまりこう心から本当にそう思って言ってくださってるかが少し分かりづらかったのがありました、でもう一つが、当社の社員にお会いしていただいたことがあるので、どんな印象ありますかっていうご質問した時に、なんかそれぞれ信念を持ってる感じがしましたの話が若干よく分からなかったので何かこうもう少し具体の話があるとよかったかなとは思いました。今回の方はすごいいろんな経験をされてて、学生時代の経験もすごい豊富だなって思ったんですけど、逆になんかここまでやられてる学生ってそこまでいないというか、ここまでやってないとベクトルさん難しいのかなって思うんですけど、そこどうですかね。その経験は関係ないですね。やっぱり山本さんすごく良かったな、いろんな経験をしてることというよりは、それをもとにご自身にすごい自信を持ってることと学んでなんか成長してる感じがすごく良かったので、別にその経験がたくさんあっても1個だとしても、なんか何でもいいかなと思っていて、それ自体は、はい、経験の数というよりかは、その経験によってどれほどなんか自分に自信を持ててるかとか、そうですね、何を学んでどれぐらい成長してるかの方が大事、そうですね、ありがとうございます、はい、ベクトルさんに来てほしい人ってどういう特徴がありますか。素直さはすごく重要だなと思ってます、はい、クライアントさんとかメディアさんとか事務所とか、もちろん社内の人とかも結構ステークホルダーが多くていろんな人と関わるので、やっぱりそこになんか素直にいろいろ順応してみんなの声が意見が聞ける方っていうの重要かなって思ってるので、素直さはやっぱり必要だと思ってます、はい、でもう一つは自己肯定感が高い人すごく大事かなと思っていて、やっぱり一緒に働くときになんかもう絶対こう成功させるから入る人と、なんかこれ大丈夫かな、ちょっと自信ないなとか、ちょっと忙しいからこれやりたくないですってちょっと いると思うんですけど、やっぱり基本的に上を向いてる人が多いなって私は思ってるんで、この会社そこに一緒に上を向いて目指していける人と働きたいなと思ってるので、自分ならできるって思い込んでる人の方が向いてるんじゃないかなとは思います。ということで、本日出演してくださった岩本さんがベクトルのジョブ TV というところでインターンされてるんですけど、そこでね、今度合同説明会があるということなので、ぜひ概要欄に詳細あるのでチェックしてみてください。ベクトルでは新卒採用24卒ですね、今絶賛募集中です。ベクトルは、社員数は増えてるんですけど、すごくベンチャースピリットを持ってみんな楽しく仕事をしている会社なので、そういった自己成長力が高い方、自己肯定感、先ほど言ったような高い方、そしてコミュニケーション業界に携わりたい方、ぜひお待ちしておりますので、私たち応募していただけたら嬉しいです。ベクトルさんと今度の JOBTV さんの合同説明会の詳細はどちらも概要欄に貼ってあるので、ぜひチェックしてみてください。ということで、今日はお二方ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。ちょっと待って、知ってる？ダイアリーのサイトではその企業から内定をもらった先輩のリアルな面接動画が見放題。志望動機とか参考にできるじゃん。絶対にここでしか見られない無料登録で今すぐ見てね。概要欄からチェック。